はい、皆さん、こんばんは。皆さん、お元気ですか？最近とても寒くなっています。日本は雪も強く降りました。皆さんも気をつけて頑張ってください。皆さんには私がいつもインドのことをいろいろ紹介しています。私はカビタ・ガケルと申します。皆さんにはいろいろなインドのことを理解してもらいたいという目的で YouTube にいろいろなアップロードをしています。皆さんがご存知であるように、明日はインドの共和国記念日であります。明日は1月26日で、インドの共和国記念日であります。明日は祝日です。で、この日は、毎年、インド門の近くにある、ラジパットという、道路の前に、インドのこの共和国記念日をお祝いするためのパレードが行われます。それで明日はインドの大統領様が朝そのパレードには出席します。です。それでその前にはインド門の近くにあるフレーム、火、いつもインドのために自分の人生を犠牲した方の殉教者の名前が書いてあるインド門の近くにいつも火が据えてある。それはアマルジャワンジョーティと言います。そこに大統領様が朝まずそこに行ってお礼をあげるために花輪を置きます。それからお祈りをしてパレードに出席するためにラジパットにそこから行きます。その日はいろいろな国からもお客さんが招待されてこのパレードに出席します。一般の民間の人もその日の特別な切符があってそれを買ってパレードを楽しみに見るためにその切符を買って出席します。日本の安倍以前の首相様、安倍首相様も2014年にインドの65番目の共和国記念日の時、チーフゲストとして参加しました。その出席しました。このパレードの中にインドの軍の方がいろいろなバンドを弾いて愛国的な歌の曲を弾きます。それを弾きながらパレードをやります。その中でインドの愛国的な歌もあって、それ以外に海外の有名な歌の曲も弾きます。このパレードの中にいろいろな学生も参加します。その学生の方が毎年だいたい6ヶ月かかっていろいろ準備をします。そのパレードの中に参加するためにいろいろな社会的な問題とか、またいろいろなインドの習慣のこととか、例えば、また運動とか、いろいろな、例えば健康に良いメッセージとかを伝えるような、いろいろな踊りとか、運動とかを準備して、このパレードの中に参加します。で、みんな子供さん、学生が、その日を楽しみに待っています。とてもプライドなことです。このパレードの中に参加するのが、その学生さんのために、
対してはとても自慢するプライドなことであって、楽しみにしています。それからこのパレードの中にインドのいろいろな地方のから特別なアーティストさんがその地方の独特な踊りを準備してそのお客さんの前にいろいろなその踊りをしながらパレードの中に参加します。とても明るい独特なインドのその地方の服を着て、その歌とかの曲で踊りをします。とても明るい環境になります。で、このパレードの中でまたタブローも流れます。インドのいろいろな地方のことをみんなに紹介するようにとても綺麗に飾ってあります。で、一番良いタブローが優勝をもらいます。はい、毎年その優勝が発表されます。それとこの日に、インドの選手とか、またインドの軍人の人でも優秀な方が特別な優勝を大統領様からまた別のお祝いで、その決まった日にそのメダルとかまたその証明書をもらいます。その、この共和国記念日でまたとても一番大事なアトラクションはフライパスです。はい。それでそのフライパス、そのフライパスの中でインドのとても技術が優れた外国からインドのが購入した戦闘機がフライパスとします。そのフライパスで非常に危険な、とても優れたフライパスで、インドの国旗もその空の中で描きます。とても綺麗な、綺麗に展示します。それで、皆さんがその後、インド、それで皆さんがインドのいろいろな地方とかの文化とかを、紹介されます。はい。とても、大事なイベントです。はい。皆さんにインドの共和国記念日のお祝いの、を今日紹介しました。どうやってインドで共和国記念日をお祝いしているか、それを紹介しました。皆さんどう思いますか？ぜひご意見を教えてください。私のチャンネルをぜひまた見てください。今日も私の話を聞いていただいて本当にありがとうございました。また皆さんによろしくお願いいたします。それでまたこのビデオと一緒に素敵な写真のアレンジをしています。それと一緒にとてもインドの愛国的な歌のメロディーがその歌、その写真の流れと一緒につけました。はい。皆さん、また会いましょう。また皆さんにインドのことをいろいろ紹介したいと思います。ぜひ私のチャンネルを登録してください。いいねボタンを押してください。また会いましょう。さよなら。